うっす、やります。恨みっこずくのぎひだんつ、確かなんかここ、ああここ、これこれが瑞穂ちゃん、瑞穂ちゃんだったっけこれ。じゃあ西野か、西野が熱出したけ一人で行動します。瑞穂ちゃんがそんな状態出て行ったらすぐに、はい来たー、情報チャイムが聞こえて次の教室へ移動してくださいっていうのが目的か。一人で行動しなあかんけんな。けどさ、これ3時80あるから二人で80だったらはずなのにさ、西野さんの3時全部もうカップラできとけんなひどいな、西野さんの分の40取ってきたけんなうわっ、これだったら一人でも生きるやろって、これだったらもう40取ってきとんやけど一人で行かなあかんわって感じやけどよし、教室って具体的にどこ行くとか決まってないよな。とりあえず一人で探索しなあかん。西野さんはちょっと連れて行けんような状態やけんみたいな。机隠れろ、よし、こっちであっとんかな、そもそもこっちであっとんかなっていう。2年2組そもそもどっちからどっちに行けばいいのかっていうのは全然覚えてません。そんな状態でやっております。おっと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 、すごい男は嫌われるよ安藤君。お、こっちはどうしたんだ、何か聞こえる、猫、猫の声。学校に猫とか来たらさ、それにたわむれるんで結構ハモるよな。こんなところに、なんかこれちょっと怖いぞ。いつもだったらさ、わーい猫だーみたいな感じになるけどちょっと怖いぞ。鉱石の教室が聞こえる。お、猫おる、黒猫だよ、やっぱり黒猫だ。わっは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 、キモーいキモーい、人の顔しとったっつうか、一つがもう、しきこさんの顔しとったじゃない。なに今の、ペットは飼い主に似るってレベルじゃないぞ、お前。人面猫。あの顔、しきこさんに似てた。どういうことなんだろう。いや、買っとったらこんなに似てきたってことじゃない。どんな食生活を送らされとったんだろう。あれ、あははははは、お前頭だけだったや今。これって彫刻像の顔、さっきの猫がじゃれてたのね。なんでこんなにじゃれるねん。いざと時の武器になるかな、持ってくんかい。いや確かに武器になるよ、鈍器だよ、人間に使ったら完全に殺人事件だよ。いやだからといってさ、デザイン的に持っていきたくはならん。ちょっと気持ち悪くても持っていきたくはならん。真っ暗闇にこれだけポーンと映ってたらちょっと怖いぞ。よし、とりあえずワンチャン殴って逃げることができるようになりましたみたいな感じになるんだ。安藤君とかしつこいけんこれで殴ってな。おっとっとっと、こいつもしつこいんだ。よし、この先何があるんだ。ここは中庭に出られるみたい。あの巨大な引き子さんに会わないように注意していこう。目線には入ったらあかん系のスニーキングゲームになるんかな、これ。出てきた。プール行くときみたいな感じやけど、廊下やと。ちょっと、中庭って言われてやたら廊下チックになってますけど、ちょっと、こんな初めて見たー、こんな学校初めて見たー。どっかに連れていとんかな、別校舎的なところにあるんか。あ、来た来た来た、さっきとは別の校舎だ。こっちでも地獄のチャイムは聞くんですね、そりゃ誰もですよね。隠れろ、あー、読みのおっさん、読みのおっさん守備範囲広すぎだろあんた、やったら出てくるやん最近。しかもいやらしいような近づいてきやがったしたし、こちょこちょこちょってやったら今、こちょこちょこちょって女の子にこちょこちょこちょってやったらセクハラ言われてさ、捕まるよ、気をつけろ。よし、何にせよ3時回復できたけんよかった。
3080もなかったらちょっとやばい、ほんと気になる。ほんと気になるわ、アイテム。頭気になるわ、これ。すごい存在感放っとんやけど。こっちか。次こっちやな。よーい。早う切り抜けてさ、産地、おーい、頭外れてるね。なんで頭外れとって、さっきまで外れとったか。あれ、なんでわざわざ頭外してきた。見て、頭外れるの、まんま。すごいでしょ。すごくないわ。外した安藤くんだから。ほい。机がまた3つある。どれだ。真ん中。当たり。産地が引く。机の下もくるにこんなにハラハラすることあるの。どっちから来たっけ。こっちか。あ、こっちっぽいわ。これは通ってないと思われるが。あんま覚えてない。結構記憶力悪いからあんま覚えてないけど。ほいさ。こっちに何の教室があるんだろう。お、引き戸が壊されてないんじゃ。安藤くんがまだ来てないんじゃ。まだ安全圏内みたいなところがまだあったんじゃ。へえ、やったぜ。机の中に何か入って、あ、これ第1話の時のやつじゃ。あ、そうか、ここあれじゃ、準備室やな。ってことはこの奥、たかしくんおるんじゃ。平田たかしくん、人体模型、優しいやつおった。人体模型だ。お、今回も喋るんじゃ。君も？キャー！またあいつがここに引きずり込んだのか。俺の名前は平田隆。昭和44年にここに引きずり込めた生徒だ。いきなり、あなたは誰？みたいなことなしに平田隆って名乗り出したらちょっと怖いから。もうキャーってなっとってさ、もう動揺しとったところに追い打ちをかけてるから。お、音量？待て、こんな姿とか怨霊じゃない。俺は死ぬ直前にこの人体模型に憑依して怨霊にならずに済んだんだ。平田さん、あなたも村岡さんと同じしきこさんの犠牲者なの。そうだ、あの怨霊しきこさんは無差別に人を引きずり込んでいる。地獄がやってきた巨大な怨霊だ。巨大なんかい。え、最初から巨大だったん？じゃああれが、あの今、外におるデカインがもう本当の姿みたいな感じでさ、これまで思っとったしきこさんはかりそめというか、ミニしきこさん。いや、基準が大きいやつで、あの小さいのがミニっていう感じになるんだ。そうだったん？俺は先に引きずり込まれた村岡しきこを助けようとしたんだが、逆に殺されてしまった。そんな。君も早く帰る方法を見つけるんだ。あいつは恐ろしい怨霊にかかってしまった。え？怨霊に変わった？しきこさんはもともと怨霊でしょ？そうやな。違う、そうじゃない。違うって、あなたはしきこさんに殺されたんじゃないの？いや、違う、違うんだ。どうした平田隆君。あいつ、俺はあいつに殺された。あいつ恐ろしい。その叫び方が思っとこう。わあ、恨みっこに。いや、チラッと見えた人誰ですか。平田さん、ちょっと彼女できたんですか。もうこんなところで彼女紹介せんでもいいよ。わかるよ。恨みっこでじゃ、今のが恨みっこ。ここでタイトル回収するんかい。恨みっこってタイトルで入ってたけど、第2話まで出てきてなかったから。誰が来る。このタイミングで、ちょっと気になるワード出した時に出てくる。やめて、平田隆君から、ちょっとそのキーワードについての話聞けないから。小林瑞穂、早く机の下に隠れるんだ。はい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 。はいはい。へい、隆君。
安藤くんじゃ、今のバットの音や。安藤くんが来た。わあ。こう見たらもうヤンキーじゃないか、本当に。てか見えとるんちゃう、これ。正面から見えとるんちゃう、これ。いや、目線入っとるだろ、今。みずほちゃんのこと目線に入っとるだろ、お前。え、誰かいるぞ、ぐらいには思っとるだろ。わあ、平田さん。おっと、まあ、かゆい。代わりになる頭を、まだ伝えることが。わあ、せっかくなのになんでこういうタイミングで来るかね、安野くん。寛容すぎやで。安藤君、寛容すぎやで。今、重要な話聞こうとした瞬間に来やがって。安藤君、行った？うわぁ、弾がないや。人体模型の頭部が取れている。平田さん、何を伝えたかったの？頭探してこなあかん？平田さん、顔色の頭って。言ってたよね。本当に？それいいんか、いけるの。そんなんでいいんじゃ。てかこれ持ってきとった理由これだったんじゃ。そういうことだったの。え、これさ、平田くん喋ることで喋るけどさ、ルー大島みたいな英語文字の喋り方とかならんだろうな。え、You 気をつけるんだよ。いやいやな、そうだとしたら。あ、喋り出した、よかった、喋り出したわ。平田さん、よかった治ったのね。ひめだ、村岡を、村岡しきこ信じるな。しきこさん信じてあかんの？ここで言うしきこさんって壁に埋まっとうほどのしきこさんか。村岡しきこ信じるな。な、何を言ってるの？信じるな、村岡さんを信じるなって。確かに怪しい疑惑は出とったけどさ、ちょっと若干な。あの女は悪魔に魂を売ったんだ。どういうこと？地獄からやってきた怨霊しきこさんは村岡しきこに迷い変わろうとした。村岡しきこは怨霊にただ殺された時の生徒だった。だが村岡は霊魂となった後、死と死の意味を入れ替えるようしきこさんに交渉を持ちかけた。なんでそんな交渉を持ちかけたんやねん。しきこさんはもともと人間になり変わろうと地獄からやってきた怨霊だった。人間になれると思ったんだろう。しきこさんはそれに応じ、そして交渉は成立した。ああ、あんたまでその見た目になるんじゃない。デュエットか、デュエット始めるか、デュエットでコンビ組んで音楽業界に投げ込むんかも。言葉の意味の交換、音量の力によって村岡しきこは地獄の音量恨みっこへと変わった。恨みっこは互いを恨み合うことでその力を増幅させているんだ。ってことは恨みっこは今二人おるってことになるんやな、実質。だが一人倒したところで何の意味もない感じなんだ。もう一人の力でなんか復活するみたいな。そしてしきこさんはなぜ自分が人間になりないのかわからずに人々をここへ引きずり込んでいるんだ。意味はわかるかい？いまいち。ごめん、いまいちだわ。俺大学、俺さ、大学さ、専門学校だったけどさ、そういう勉強系の方をやってないよな。専門的なことばっかしか学んでなかったもん、俺。今、この学校に保育しているのは村岡しきこだ。怨霊しきこさんほどの力はないが、君を騙して殺そうとしてくるだろう。裏で糸を引いとった感じなんだ、あいつ。壁に生まれとって。だから西野さんが、安藤くんにやられるときはちょっと都合良かったけんさ、隠れとったんや。そういうことだったんじゃ。あいつの嘘を暴いてはいけない。あいつの正体を探ってはいけない。
何も気づかずにバカのふりをして村岡の様子を伺うんだ。幸い、ミクラサチだけは現代に帰ることができた。君も生きて帰りたかったらチャンスを待つんだ。村岡さんが、怨霊。確かに疑わしい。けど、この人の言うことが本当に正しいかわからない。でも、もしそのことを知らなかったら、彼女の優しい言葉に騙されたのかもしれない。何か、確かな確証が欲しい。これ、西野さんにも伝えよう。これ、西野さんのとこ、放送室に伝えに行って、西野さんに伝えたときにさ、聞いたわよって、後ろからニョキって出てきたら怖いな。あ、村岡さん。聞いたわよ。それ嫌やな。村岡さん、そんな、どこにでも現れるタイプだったんや、みたいな。嫌やな。てか、本当にそうだったとしたら怖いけ、喋れるんかな、西野さんに。とりあえず戻っていく。放送室まで戻る。なに初めて聞く声聞こえてるよ。なに外、見つかってるー。まあ、逆にさ、今まで見つからなかったことが奇跡に近いような気がするけどね。だってさ、どこから覗いてもいいよ。そこにおったもん。見つかった、どこどこ見つかったよ。目があった。そしてここから恋が始まるのだ。だからなんだっていう話だったんじゃ。確かに目があったけど、だからなんだって感じになってるやん。目があったから何かあるイベントが起こるとかそういう話じゃないんかい。なんなの、ちょっと目と目が合って、ちょっとポってな、おらんときはある。あ、そっか、反対側やけん、さすがにおらんのじゃ。めっちゃ視線合わせてくるやん。何か勘違いするで。俺なんか勘違いするで。なんか好きだと思われとるとか勘違いするで。それあかんやろ。放送室こっちか。いやー、もろ近いやん。もろ近いやん。さっきより近づいてるやん。もうさ、ワンちゃんこっちに噛みついて超えるような距離になってるやん。窓から外見んかった方がよかった。なんか近づいてきてる気がするやん。いや、俺が、志向さんの方に近づいておけんかな。あ、怖っ。いろいろ怖い。どっち？そっちね。ああ、チェック。怖い。校舎の敷見なら、巨大な敷草を入ってこえないかな。いや、ワンちゃんさ、腕伸ばしてガシャーンって行くで。新宿巨人とかでよくある。飛ばせ！飛ばせ！無視して飛ばせ、無視して飛ばせ。視線、やばいやつやで。それやばいやつやで。狙ってるで。通りかごだ、この鳥を狙う猫のような感じやで。ああ、入れや。止まるな、じゃあ止まるな。よっしゃー。よかった。チコさんに捕まらずに戻れた。早く放送室まで戻ろう。おー、怖い。あんな外におったら出ていく勇気なんかないだろ、普通に。その点、みずほちゃんは頑張れるよ。よっしゃ。とりあえず今回はこの辺で。よっしゃ、次回ちゃんとチクってやるからな。西野さんに、しっこさんのことをチクってやるからな。じゃあね、またね。こうやって並べてみると、なんか劇的ビフォーアフターを見てるみたいだね。よかったね、平田くん。不謹慎かもしれないけど、髪の毛生えて。